カメがいます。ミシシッピアカミミガメです。みんな上手だね。色が濃いね。綺麗。高級ですねこれ。細かいね。うん、大量大量。全体の火力は大量。わあ綺麗。誰も落とさないじゃない。あ死んだ。あ。あ死んだ。雲がすごい、いろんな雲があって綺麗です。ちょっと暑いけどね、天気が良すぎて暑いです。この県営名古屋空港、僕が使うのは人生で2回目らしいです。らしいというのも1回目の記憶がなくて、母親が言うには僕は3歳の頃に人生で初めての飛行機に乗ったのがこの県営名古屋空港らしくて、でその時は僕は3歳、弟が1歳ぐらいの時にこの名古屋空港から旭川の空港に行って富良野とかをね旅行したらしいです。その当時は中部国際空港がなくてみんなこの名古屋空港を使ってたらしいんだけど、でその30年ぐらい前のファーム富田の写真とかも
見たことあるんだけど、だから人生で2回目。今回ねすごい台風が接近していて、まあ、急遽この8月の26日に帰ることにしたんだけど、まあ、いつもだったら中部国際空港から新千歳に飛ぶんですけど、その飛行機があんまり空いてなくて、多分みんなね台風で急遽便を変更したりして埋まっちゃってたから、でなぜかこの県営名古屋空港と丘珠空港の便が空いてたから、まあ、急遽ね使うことにしたんですけど、まさかこんな形で人生2回目のこの空港を使うことになるとはっていう感じなんだけど、なんかね今回帰省して思ったのがすごく暑くて、こっちが、まあ、だいぶこの暑さが落ち着いてきてはいるらしいんだけど、この前なんて38度とかあったらしくて、僕がいたこの間は34度とかなんだけど、まあ、暑くてさ明らかに数年前に比べて暑さがレベルアップしてて、ちょっとね逃げるように愛知県を脱出します。5日間今回いたんですけど、割とギブアップというか、この5日間ねなんかぼんやりしてたというかね、どこにも逃げ場がないようなそんな日々を過ごしてました。ちょっとエアコンのない夏というかさ、こっちにいるともう割とエアコンを使うのが基本で、エアコンがないことには、まあ、生きていけないですね。改めてそれはちょっと実感したんだけど、エアコンなしでも過ごせる夜にちょっとゆっくり眠りたいなという感じではあるんだけど、まあ、そんな感じで逃げるように脱出します。やっぱりねちょっと実家に帰省するのは夏以外がいいなってね思いました。本当に暑い、まあ、暑いしか言ってないんだけど本当に暑いんですよ。この暑さがさ動画で伝わらないのが本当に悔しいんだけど、 FDA という飛行機がいっぱいあるけど、もう飛んでった。暑いな、本当すいませんって感じ、暑いしか言ってなくて暑いんすわ。まあそんな感じで北海道に帰ります。今の札幌の気温は27度らしいですけど、すごい涼しいです。呼吸がしやすいというかね、まあ、無事に着いてよかったです。だいぶね体力持ってかれましたね、この夏の暑さには。やっぱ夏は北海道にいないとダメですわ。丘珠駐屯地帰ります。This train is bound for Fukuzumi.